本ハム、無借金生活続く。日ハムソフトバンクに勝利、山崎福也が7回途中に失点で移籍後初勝利。日ハム万波有原から先制タイムリー来たー。タイムリー来たー。お悪い時の有原か？いいよいいよ。最高の出だしナイス万波。なんとか当てようとした結果よ。万波それでいいんだよ、大きいの狙わなくても万波は当たればヒットになるんだから。このまま勝負を決めてしまえ。有原はよ下ろしちゃえ。有原との遺恨なんて忘れたよ、ただ目の前の敵を倒す、それでええやん、10桁得点でノックアウトしろ。レイエス押し出しのフォアボールで1点追加。なんか来たあ。有原変わってねえなう。ありがとう有原。有原式恩返し。水野達希選手ライトへのタイムリーで追加点、立ち上がりを攻めリードを広げる。いい仕事。安定の水野。今季水野の覚醒はマジで大きい。こんな気持ちいい初回本当にいいの？今季の1試合最高得点にもう並んだ。防御率破壊してやったぜ。気分ええわ。日本ハム有原康平から初回4得点きたー。伏見レフトへの犠牲フライ。ナイストライ。いい仕事。伏見それでよし。まさか初回4点。酒がうまいわがはは。山崎福也のワウト満塁の大ピンチを無失点で乗り切る。よっしゃー。ふー、助かった。無視満塁無失点。ここ抑えたのは大きいわ、軍人に感謝。いやードキドキしたわ。日本ハムまたも一打逆転の場面を乗り切ってしまう。北浦金村よくやった。山川ありがとう。金村さすがや。勝利きたー。こんなにいいに攻撃してきそうなシーズンは久しぶりだな。ハム方位まだ借金生活なし。山崎初勝利おめ。山崎おめでとう。貯金おめでとう。借金返し貯金を返り。しかしまあ今日はハムファンがよく知ってる有原だったな、立ち上がり爆発するけどなんやかんや立ち直ってイニング稼ぐやつ。山崎おめ粘り強いピッチング見せてもらった、いろんな意味で気分良いわ。サチヤおめこれからもファイターズで勝とうな。さあ首位ソフトバンクから山崎投手が今季初勝利を収めた日本ハムですが、次の試合に勝利して首位に立つことはできるのでしょうか？ぜひぜひ皆様の考えも教えてくださいね。ご視聴どうもありがとうございました。